世界の変な法律。牛のゲップに課税。牛などの家畜のゲップや尿には温室効果ガスがたくさん含まれているから、ニュージーランド全体の温室効果ガスの約半分は農場から排出されているんだって。2025年までの導入を目指しているけれど、農業団体から猛反発を食らっているんだって。当たり前だよね。法律ビッグバーン。